私たち場所文化フォーラムというのはですね、日本中のいろんな各地域の人たちがですね、みんなが集まって地域からの価値をもう一回、再構築して、で日本中を元気にしていこうという、そういう、地域の人たちの集まりというか、そういう団体でございます。ただ、ずっと任意団体で活動していまして、この度、去年の末ですか、場所として、立ち上がってですね、まあ、さらに活動を、充実させたものにしていこうと、そういう団体でございます。で今回の補助金ですけれども、これは環境省さんとですね、連携しまして、地域の草の根の、低炭素の取り組みに対して、それを支援していこうという枠組みでございまして、そしてその地域の、主体というものが、さまざまな地域の人たちがいますけれども、その民間企業だったり市民活動家だったり NPO だったり、そういった方々の、人たちの取り組みをですね、ぜひ支えていって、まあ、近い将来ではなくて、将来に向けて地域が持続循環していくような、地域が元気になるような取り組みを応援していこうと、まあ、そういう趣旨の、100% の、助成金で、今回ですね、この、説明会を皮切りにして、募集して、7月くらいからですね、交付決定できればなというふうに考えております。社団は、実は昨年末に一般社団化したものでございますが、もともと10年来任意団体の場所文化フォーラムということで、地域の活性化等についてさまざまな活動をしてまいりました。もう一回ローカルからですね、新しい命の自立循環のモデルを作り上げていこう、そして、単に、官に対抗するのではなくて、官も巻き込んだ格好でですね、新しい公共的な動きをしていこうということで、昨年末に、一般社団化いたしました。ここにいます、代表理事、それから専務理事はじめ発起人6名強でですね、一般社団化をした、団体でございます。まあ、そういう意味で、一般社団としての歴史は短いんですけれども、この活動としては10年来のですね、さまざまなネットワークと活動をさせていただいております。そしてそういう中で今、今日ですね、ご説明申し上げますのは、環境省の地球温暖化対策税という、まあ、いわゆる環境税を税源にします。それをまた国民の方に、補助金という格好で戻してですね、いわゆる二重の配当、地域での低炭素化、そして地域での域内の経済循環を作っていく、そういった、まあ、命のあるお金の流し方をですね、環境省のお手伝いをしながらやっていこうということで、公募に手を挙げまして、それを一応我々間接補助者として補助者としてですね、補助金を交付するという立場に入りました。で今環境省が進めている環境省の大きな枠組みをですね、今お手元の資料で、低炭素循環自然共生政策の統合的アプローチによる社会の構築という資料をご覧いただければと思います。これは4月17日の中央環境審議会で環境省がご提案した資料でございまして、一応中央環境審議会としてはこれの骨格をですね、7月にかけて練っていこうという形でございます。環境生命文明社会の創造に向けてというふうに書いてございますけれども、我が国が直面している諸課題、この、まあ、問題意識については皆さんも今度、まあ、共有していただけると思います。そういう中で、まあ、22世紀に向けたビジョン、環境生命文明社会を構築しようと、じゃあそういう社会はどんなことなんだということで、この1ページの下のところに4つのポチがございますけれども、地域ごとに多様な自然の循環をもたらす再生可能なエネルギーや資源を基本とする循環型の社会、そして特に地域の中でのですね、経済循環が拡大している。例えば今ドイツではですね、エネルギー村ということで、エネルギーの自立を図りながらですね、さまざまな地域内循環をものづくりも含めてやっております。そんなイメージでございまして、同時に日本はさまざまな少子高齢化も含めて最先端の歩みをたどっております。それを解決していくことによって、世界に対してそれをきちんと発信をしていこうと、まあ、そういう意味で、世界を先導するビジョン、それから環境技術を展開していこうというものでございます。で、その統合的アプローチの具体化として基本戦略というのが2ページ目に書いてございますが、
それぞれまあ大きな題目ではありますけれども、環境省の視点としてはできるだけ地域の草の根の活動をですね、一つ一つ拾い上げながら、そこにあるシリーズをですね、一つ一つ具体化しながら、この戦略をですね、実行していこうと、そういう意味で今回初めて新しく草の根、活動を支援するためのですね、補助金を総額3億円という形でですね、創出して、それをなんとか意味のある、あるいは本当に生きたお金としてですね、全国の皆様方の活動にですね、生かしていただこうと、まあ、そういう意図でございます。そして次にめくっていただくと、まあ、4つのですね、技術イノベーション、社会システムライフイノベーションを軸にしながら、日本を再生して、地域づくりで日本を再生していく、そして日本初で世界をリードしていく、いわばこの縦軸横軸のですね、つながっている真ん中のところが文字通り地域の草の根の活動というふうに考えております。そしてその小さな草の根の活動がさまざまな形でつながりながらですね、横連携し、そして全国に広がっていく、そういう中で新しい国づくりをしていこうと、まあ、そんなイメージでですね、今環境省としては、地球温暖化対策税を増減とした低炭素化を軸にして、自然共生、それから自然循環という3つのですね、キーワードを、まあ、包摂するものとして環境生命文明社会を作っていこうと、そんなアプローチで今施策を進めております。まあ、その一つの一番草の根ので、ミクロローカルのレベルでのですね、補助金の交付をですね、我々に担うことによって、我々がさまざまに関わってまいりました地域の諸活動の方々とのネットワークを生かしながらですね、そのお金を生きたお金として使わせていただければな、そんな思いで、この補助事業をですね、応募いたしまして採択を受けたという位置づけでございます。